はい、こんにちは。ゲームイズ、アクロです。はい、皆さん、こんにちは。です。というわけで、桂小五郎ね、まあ、昨日弾きましたんで、早速ちょっと使ってみようかなと思います。はい、貫通スピード侍族で、飛行アンチダメージオール、超アンチミードが全てスワビと。で、SS が触れた仲間は一定キャンパーアップで12ターンの4ターン。ほう。で、友情が、新 S 友情の電撃弾と全敵毒メテオ。で、まあ、今回ね、あのムーンアルファを共に連れてきております。そして、おお、超アンチウィンドー。これも、でも。これも6位式だろうな。はい。ああ、届かないよ。さすがに届かないよね。で、まあ、一応、新友情のね、電撃弾が、まあ、どういうものかっていうと、まあ、ダンクみたいに、当たった味方の進行方向に飛んでいって、そこから伝わっていくっていう感じですね。で、まあ、1体目に与えたダメージがかなり高いと。まあ、60万近く。で、そこから伝わっていくんで、なかなか雑魚処理もするにも十分な威力持ってるっていう感じですかね。何回か使って思ったんですけど、使いづらい、うん、結構。やっぱりね、うん、進行方向系は一緒なのはね、使い勝手はどれもやっぱり一緒だなっていうのはね、思った。なんか想像以上にもうちょっとなんか強いイメージだったんですけど、威力が高い理由が分かったって感じしますね。うん、そうね。あとはまあね、SS のバフかな。バフが結構1段階目のも高い 1.35 倍で2段階目が 1.5 倍なんで、1段階目のも全然ガンガン使っていける感じ。まあ、もう完全こういうところで強いよね、うん、あれやばそうっすね。電撃弾あれこれいけるか。こういって拾って、ね、ナイスナイス。今の方向でも拾ってくれるから、うん、地味に超アンチウィンドウいいな。超アンチウィンドウ気づかないうちになんか、うん、あれここいいじゃんみたいになってますよね。毒キラーなんだよな。はい、パーティー地味に無理してますよね、はいはいはい、これそうね。でも6結構意識してそうに見えて微妙なのかな。そんなのかな。いいね、入ったのかな。電撃弾がだ。あとそうだ、今日来るシュリンでも使ってみたいなちょっと思ったそうだ、シュリンどういう配方するんですかね。どんな感じなんだかなと思ってね。あんまりでも狙いはモースの電撃が使えたってイメージがあんまないですもんね、うん、ジャッキなんかちょっと残りを落とせるみたいな、うん、あラインの調整とかでは使えたりするのかな。あるかもしんないけど、どうなんでしょうね。モーセほど狙いはしないから、うん、あそこに関しては。しかもあれですもんね、一致するっていう見合ち見えない。中央じゃないですもんね。中央じゃないから、ね、なんかは40回の バベルとかそういう感じで入ったりはしない気はするけど、シュリンさんね、貫通枠が増える分にはいいよな。飛行ってのがやらしいよね。絶対は守ってないし ね、 ね、自分にバフかけれないからね。あれ当たりてえなまあスピード型にしては結構攻撃力も高いけどね。そうですね。でも、うん、もう最近の重心化はそんなになっちゃってますよね、うん、このメンツパワーアップちゃんと管理してもらうと死にそうですね。ちょっと持っとくかもうバフ増えてます。バフ入ってから強そうだな、キラー持って、okay. 来ました。6もむずいからな。こっからも俺モーセ進化でボス兄さん落としてたからちょっとここ怖いな。甘えてたからな、今までなんでしょうか。うるさげな感じがムーンの位置いいな。いやでも強すぎるムーンが強すぎる。剣ムーだったから今そう、これ拾
ってくれるのはね熱い、うん、本当になんかちっちゃいのが飛んでって当たったらじゃなくてよかった、うん、本当になんか電撃そのものが飛んでる感じしますよね。そうね、すげえいいんですよねそれ。トライブぐらいなのかなと思ったら全然そうちゃんとダンってぐらいだからね、大きいからね。でもわざわざ連れてくる感じじゃないのかな。もう2段階打てます。2段階は一応2周続きますね。ここ意味ないですもんね。すげえ。これ何今の、ムーか。最後はムー。ムーか。バフはここじゃないとかで使ってみたいですね、うん、剣がね、ここはどうしようか。なんかあれうまいこと当たりたいな。そうですね、電撃弾の方の勝負やってみたいですね。おお、電撃だ。あー、2発、3、1連戦目と今3連戦目はパワーアップできるのか。キラーの乗せる落差が断地っすね、うん、本当にまさにそのために、うん、当たればドッキラー絶対全部発動するってね、やっぱやべえわこれ。他に水毒キラーっていないよね。ドッキラーはいないですね。いないんだよね。毒はいますけどね。じゃあとりあえずムーアレだけなのか、うん、まあ属性だけでいうと、まあ、これも限定だ、期間限定だったかな。今回ね、これ来てますけど、持ってない人も結構いると思うんで。来た、マジで使いづらいな、これ。結構、ガンガンザコシができるかなって思ったんだけどね、毎回思うけど。まあでも、威力高いからしょうがないんだろうね。これで楽になっちゃったらね。電撃の意味なくなっちゃうもんね。基礎威力はね、ちょっとおかしい。多分一番高いんじゃないかな、めっちゃ高い。上で。遊撃で何ぼ70何万とかいくんですよね、確か。あ、そうで、今の自分のレベーションのやつで80何万いってるから、うん、当たればちょっと威力が高いよみたいな感じだよね。こいつ当たっていないんだよな。あれはパワーアップしてるのか。おお、届かないよね。ドッキラーもなってますから、当たったから。それいいなぁ、ドッキラーなってもいいなぁ。ほんといいものな、ドッキラー。相性はもう文句ねえんだけどね。文句ない。気持ちかけとくか、こいつに。気持ちかけとくか。ちょっとは違う。はい、ちょっとは違うはず。1.5 倍入ればね、割とちょっと変わるだろうからね。いや、剣やらしすぎだろ、それ。やばいだろ、これ。どっちの剣か分かんなくなりますね、これ。剣取ってんのか、バフかかってんのか分かんなくなるね。3つ取っちゃうかな、こんな、うん、ギリ一番いけるか。避けれないな。どうだろう、ギリ避けれそうだけど。オッケー、これだよね、こっから。あ、そうですよね。あ、でもはいはいはい、 1.5 倍でこれさ、ムーアルさ、攻撃入るようになったらさ、バフありっすよね。ちょっとやってみますね。あ、その、オッケー。あ、こいつ剣取ってないんだ。あ、入ってる入ってる。あ、入ってる。今電撃弾じゃない？最後の伸び。ちょっと確認してみようか。今電撃弾でしょ。だからじゃあ最後剣取ってしっかり一発目の威力が入ってたのかな、うん、これあと電撃弾飛ばした時弱点判定どうなるんですかね。弱点当たった時って弱点になるのかな。それまだ調べてないんですよね。それぞれ使ってみたいですね、他クエストで。そしたらなんか普通に、あれじゃないですか、あのダンク祈願みたいになるってことですよね、うん、祈願みたいに使えるのか、はい、ちょっとじゃあもう一個はい、見てみましょう。はい、足開きました。まあ第二の最強組み合わせだよね、これが。どうしもいますと、なんと超爆発がコピーで、はい、 1.5 倍に。これ楽しみ。ちょっとこれうまい。見やすい。衝撃よ。まあ、ね、ピロさんだからか。あ、自分のそうあるよね、多分ね、これ。自分のは、うん、あの、
そうだそうだそうそう。持ってる、うん、持ってます。俺だと22万じゃやば。22万だったらもう別に言うじゃん。ちなみに調教電撃の伝わる範囲は、電撃弾の伝わる範囲は調教電撃とほぼ同じみたいです。だから電撃より範囲は若干広いみたいです。はいはいはい。まあこれそうだね。地味に普段の電撃だと届かなそうだもんね。うん、柱の方にね。これ。これいけるかな。次の。うん。あ、これやっぱ飛んでるっぽいな。弱点取ったよな今。おあ、取ってる取ってる取ってるわ。今2体目の電撃取ってた。170万って。だよね。じゃあちょっと威力減ってんのか。え、これ何これ。弱点取れるのは超強いけど。これ当たんないよな、無理で。これよな、うん、変わった友情だこれ。ほんと変わってると思う。変わった友情。面白いっちゃ面白いけど、でも当てる敵と電動だから伝わる範囲っていうのは自分で予測できるんで、うん、そこで言うと逆にそういう意味からすると強い、使いやすい友情になりますよね、うん。電撃ってどうしても近くの敵に行っちゃうじゃないですか、うん、でもあいつから伝わってほしいとかあの雑魚に先行ってほしいとかってやっぱあるじゃないですか。それは確かにコントロールできるよね、うん、自分できるもんな。それはいいよね。あとはこれまでの進行方向形にしてはカバーしてるもんね、うん、範囲もね、だいぶしてると思う。まあダンクもともと太いですけどね、うん、どっかしらかすればいいから、ついも増えてきたとはいえ。あ、これちょっとあれ、あいつやばくない。あいつ先にドラえもんがいるのが憎らしいけど死ぬ気で避けたいですね。それか、あ、でもそれ一品なのか。いや、あれやばそうだけどね。どんじゃまだ避けれねえかな。いや、避けれねえか、この角度。え？まあ、誰？同時なのか。同時が貫通で、じゃなかないよね。今のダメージの入り方って。いや、これは使いづらくなきゃダメだ。使いづらさがなきゃダメだ、この友情。確かにこれ、うん、そうね、ぶっ壊れになってたかもしんないね。いや、なってるなってる、うん、これ砲撃型来たらやばいだろうな。これ砲撃型です、これ。あ、そうだそうだ、これで一応砲撃より強い、そういうことにはなってんだ。そう、この威力を見れば一応そうなるってことですよね、うん。あ、これ弱点に当てる友情か。これではこれかこれかえってこれだては弱点に当てる友情だな。これきついか。これはきついっすね。これはきついか。逆に伝わらしてみるか。何もできないんだな。いや、待てよ、これ縦にいますわ。 OK、 ちょっと寄せすぎちゃった。何に寄せればよかったな。一回避けとく。まあでも電撃弾を使いすぎも良くもないですもんね。そうね、でもこれちょっと爆発で開いてそう。はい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 。今の弱点ないのか。まあ基礎威力高いから爆発系しても、そうですね、まあちょっとはね、ダメージ出るね。そうだね、爆発って考えると今のすげえ出てたか。いや、十分か。十分ってか、そうね、やっぱ70万ってのは。だってか、純粋に考えて当てるだけで70万出てるってやばいよな。やばい。でも、そうだよね。飛ぶのかな。あ、飛ばないんだ。いや、そうだよな。そうだよね、6、70万が普通に当てるだけでポーンって出てるのはおかしいよな。完全にそうだよな。1体目に当てたらそいつに70隠すからね。これやばいかもしれない。これあ、バーシュ特効か。ここでそうだね、バーします。これバフ同時アルファやばくない。 1.5。 あっ、いやあれか、完全にね、アンチロックかと思ってたっしゃ。あ、すいません。
これ、あ、これやばくない？大丈夫です。これやばくない？これやばいでしょ。見物です。しかも遅いから見やすい。 SS かけ、あ、でもえ、何が起きたの今。これ多分後ろ先に拾っちゃってんですよね。で今は多分鬼が先当たっちゃったのか。鬼いなくなったもんね今。あれやばそうだね。届く、あ、スピード的にちょっときついかもしれないけど。うまい。いやー、あー、ちょっと先当たっちゃった。上飛んだね今。これもなんかリボンアルファ的な面白さがあるな。うん、使ってて。でもやっぱ弱点で考えると今やりづらさはありますよね。やりづらさやっぱりね。トライブとかよりも大きいとはいえど、無理か、さすがにここも無理かな。遊び終えたかなこのマップは。このマップは遊び終えたかな。打って台無しにしますか。あの、打った、さすがに打ちたくないし、もうちょっと遊びたいですね、こいつで。これちょっとあれやりますね、さっき。オッケー、こっちの。いや、やってるけどね、なんか。強すぎてるね、これ。お、これ取れなそうっすね。いかないよね、うん、ピンポイントっすよね、多分、見たいのは。どうだ。あ、いやいやいや、当たってたわ。毒、あ。お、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 これ、これ、これは、さすがに、アシュラだよ。おい、でもなんだ、わかんない、今ヒットポイントないからちょっとレートしてよくなかったけど、うん、これ飛んでるよね、多分ね。100万出てる。お、ドラゴンか。え、これさ、次待ったら最強そうじゃないですか。あ、マジ、ちょっとじゃあ、確かに。いや、それはちょっと無理したくないな。いや、気持ちいいのちょっと見せたいな。あ、やったこれだよね。当たんないと思った今。え、なんか気持ちいいの見たいな。一回弱点にポーンっていうの、それ次第ですげえ使い方変わってくるからな。うわ、止まるか。いや、お前スピードまた信じるぞ。いや、遅い。いや、遅いよ、それは。それは遅い。あー、ドラえもん。どうすってな。これ、こいつはここでコピー役しといた方がいいんですよ、絶対。いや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 、マジで。ダメだな。こいつ、弱点に一回ピンポイントやりたい、マジで。無理っすね。きついか、ピンポイントはね。うん、無理かな。これあっちもそうだよ、ね、即死来ちゃう。即死来ちゃうんで。やばこいつ。これもそうだよね。ただこれ、これ縦貫したらちょうど真ん中ぐらいに止まる気がするんで、それをピロさんが拾えばラストチャンス、うん、うえぇ、マジ惜しかった今。そうっすね、止まってたらね、完璧に上だったね。いや、これあっちで止まんないかな。ちょうど
左次も引いてこんなんであそこに来んのかよ、しかもこれ即死？これ即死じゃないよね、まだ アシュラなんか下ショットガン下ショットガンだよね、これあ、オッケードラえもんワンチャン見せて、おー来たこれ見たかったこれが見たかったんやこれでいけるよな、ね、まさか気にやった弱点じゃなかったね、今エフェクト出てなかったし、そもそも出なかった、だから取んないのかな、そもそもが、やっぱでも1回200万出たよね、出たね、なんかこれもしかして、普通の電撃と同じでスマッシュあんのかな、あ、なんか弱点密着電撃のボス側から当たると電撃のダメージが跳ね上がるっていうのがあるんですよ、内部の拾ってってこと、あ、いやなんかもう弱点の判定がおかしくて、拾い方がそれが起きたのかな、200万の時って、そう、ちょっとさっき撮ったやつはね、ちょっと見返さないと、弱点直取れたらこいつほど面白い友情もなさそうですけどね、なんかダンクとかとは違う、なんかまた面白さがありますよ ね、一応システムはダンクだけど、ただこれもなんかクラスでいうとリボンアルファクラスの強さは持ってるんだけど、癖が強いですね、面白いけどね、ただリボンアルファより恩恵が大きいですね、失敗してもめちゃくちゃな恩恵がありますね、うん、どこに当たってもとりあえず仕事はするんで、雑魚処理してくれるし、うん、言うてダメージクソ出てるからな、うん、もうちょいで100万いきそうだよね、紋章つけたらもうちょいいくでしょ、これ、うん、通常が 60? ちょっと待って、通常が、あ、そうね、60万2700から、まあ22万ぐらい上がるのか、レベショット UL でこれか、うん、まあ十分だよね、82万あればね、あとはこいつがどうこっから接待受けるかっていうあれもあるし、うん、まあ今みたいにドッキラーとかムーアルファとか茨城同時アルファとかもう結構これでいこうってなんないと、うん、使わない感じもねやっぱりしたしね、うん、同時アルファと組み合わせたりしたけど、考えちゃうのが人気ないのがね、うん、悔しいところですよね、まあでもバフも持っててあれだから、いや超強キャラだと思う、うん、尋常じゃないですね、やっぱ幕末外れないっすね、ほんとね、他のやつも使ったけど大概強いですからね、あいつら頭おかしかったよ、あのムツやばい、ムッちゃんマジやばかった、びっくりしたもんなんだこいつってなったもん、そうムツもだ、びっくりした、なんかあのペリーの時に超似てるんですよ、あー孫一の長男が出た時だったよね、確かあの時、でペリーがさ分裂だったじゃないですか、全く一緒なんですよ、でもう一体誰か忘れてるじゃん、みんな、俺も忘れました、でもう一体忘れられそうなやつがいるじゃん、新作とか、うん、まあ、一緒なんですよね、あ、新作ペリーだ、ごめん、孫一じゃない、新作ペリー、そうで新作の長男みたいな感じで、なんかその時の騒がれてる友情がボーンついて、あいつも結果 SS でバカだったじゃん、でこいつも SS 大概強いし、ペリー新作誰だっけ、あと、ペリー新作ザビエル、あ、いや、え、あれ確かにもう一体誰だ、ペリー新作、え、なんか強かったっすよね、強かった、そこも強かった気がする、誰だ、思い出して、あ、誰、松陰、あ、強い強い、ごめん忘れてねえよごめん、もしもっとしょうもねえやつだった全然忘れなかった、超強かった、なんだら本当に勝利が一番息長かった、うん、なんか一番さ、しかもラウンドの救世主だったし、うん、めっちゃ良かった、しかもなそうだね、一番強かったであるわ本当申し訳ないこと言ったわ、勝利さんには、うん、こいつもなんかでも今後あるかね、そうね、ありそう、うん、幕末シリーズ今後も結構ある可能性十分あるから、うん、若干その後あれだよね、6人意識して作られた、6を意識して作られたような性能してるから6止まりの可能性も否めない、うんうん、けど6が楽になるだけでも十分なんだよな、であとこいつももう入れとけば多分雑魚処理ほぼできちゃったりとか、結局なんか中央弱があるステージぶっ壊しまくってる気がしますよね、うんうん、銃とかどうなんすかね、近畿銃とか、あ、でもあれは刹那でも微妙だからそんなことないかな、あ、銃か、うん、あれはちょっと違うか、また80万あったら一体落とそうっすけどね、
や、そうなんだよね、うん、こいつの場合基礎値が高いから。そう、基礎値高いのいいよね。あと減り方は俺知らないんで、電撃弾の方、減少率。あ、減少率は高い。電撃と一緒、半分、半減、半分、半減していく。電撃と一緒か。じゃあ電撃弾が違いますよね。ほぼ一緒だね、 0.58 だからほぼ一緒。あ、電撃より減るんだ。うん、そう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 、それそうだよね。あ、じゃあ2発目にはこの友情ピトさんのでも40何万とかになるってことか。41万になるのか。で20万5000、3電線ぐらいまで期待できるとか。20万近くだと。そうだね、うん、落とせる範囲だったね、うん、十分ですね、うん、とっても十分ですね。これ猛暑で 1.2 倍でしょ、 1.25 倍でしょ、100万っていくんでしょ。100万いきますよね、これ対比いくよね、いくよね、これ。うん、やばいじゃん、100万って。100万やばいじゃん、100万、100万書く、書く約束やばい、うん、100万書く。で、全摘匿名でもついてるでしょ、うん、ちょっとですね、言うことありませんね。言うことはない、うん、言うことありませんね。これは騒がれるわけだ、まあ、そうね、うん、急にね、やっぱり幕末術ボン当てはまってきますけど、うん、もう重心化でね、うん、デビューションも使えて超スピードにできるんでしょ。そうね、うん、そうだよ、超スピード超眼中移動できんじゃん、うん、夢の早そう、うん、はい。というわけで、まあこういう使い方できましたとか、うん、あのこういうダメージの貼り方しましたとか、なんかその電撃弾のことも皆さんありましたら、ぜひコメント欄ぜひよろしくお願いします。いや、まあでも確かに引くか迷うわ。僕なんか11月ね、後半コラボとかも言われてるし、狙いたい強さっすね。うん、なんかどうしようって迷ってる人はちゃんと録よろしくお願いします。じゃあ今回もゲームラジオ4から出ました。ナイプでした。シロでした。ご視聴ありがとうございました。